ちもありながら、ちょっとはい。でも利用客の方が多かったら、気に入ってくれたのかなっていうのって、こうデータ的には分かるわけですよね。そうですね、はい。そこはですね、答えていただけたらと思います。はい。アンケートがね、結構いろいろお待ちするときは、ぜひ皆さん答えていただければと思います。それでは、お答えいただけたらはい。と思います。はい。本日お問い合わせでした方は、メールとネットで買い取ったりとかされている方もはい。多いですので、はい。回答した方の中から抽選
50分のモーバルニュース TBS ニュースリグパワードバイ JNN の協力でお伝えします。物価の変動を反映した働く人1人当たりの実質賃金が過去最長の26ヶ月連続で減少したことが分かりました。厚生労働省によりますと、基本給や残業代、ボーナスなどを合わせた働く人1人当たりの今年5月の平均給与の総額は29万7151円でした。前の年の同じ月から 1.9% 増え、29ヶ月連続の上昇となりました。また、基本給を中心とした所定外給与は26万3539円で、前の年の同じ月から 2.5% 増え、31年4ヶ月ぶりの高い伸び率となりました。一方、物価の変動を反映した実質賃金は、前の年の同じ月に比べて今日午前9時半ごろ、国交省が立ち入り調査を行ったのは、熊本県にある日立造船の子会社、日立造船マリンエンジンの工場です。日立造船によりますと、エンジンを組み立てた後に行われる試運転のデータについて、実際に測定された燃料消費率とは異なる数値を記載していたということです。また同じくデータの改ざんを行っていた広島県にある日立造船の子会社 IMEX にも後日立ち入り調査を行う方針です。国交省は日立造船から報告があった不正についての事実関係を確認するということで、不正が確認された場合は厳正に対応するとしています。国内メジャー第2戦の日本プロゴルフ選手権は昨日最終日が行われ、ルーキーの杉浦悠太選手が初出場、初優勝の快挙を達成しました。その日3つのバーディーを奪った杉浦選手は大会初日から一度も首位を譲らず、トータル18アンダーでプロ初優勝を果たしました。この大会を初出場で制覇したのは史上5人目です。モーバルニュース前半は全国ニュースでした。この時間は町どころ若月丸大吉島県山と超辛口チャンネルでおなじみのセンター主号の提供でお送りしました。NBC ラジオモーバルニュース。この時間は地域社会に貢献する企業バスナギ建設 JA 全農長崎の提供でお送りします。11時50分のモーバルニュースをお伝えしています。後半まずは佐賀県のニュースです。佐賀県警は運転免許取得の学科試験で20の言語に対応する試験を取り入れました。バスやタクシー、トラック運転手らの残業時間規制が強化された2024年問題で、現場の人員確保が課題となり、外国人材受け入れ需要が高まる中、母国語での受験を通じて免許取得しやすい環境を整えました。外国語に対応した試験は、自家用の車やバイクに乗るのに必要な第1種免許と、路線バスやタクシーなど旅客運送に必要な第2種仮免許の学科試験で導入されます。原付やフォークリフトなどの小型特殊は除きます。県警によりますと、これまでの学科試験は
日本語のほか、第1種免許は英語と中国語に対応していました。去年は第1種免許で英語およそ60人、中国語およそ10人が受験しました。第2種免許では今年4月30日から英語での試験が実施されています。代わって NBC ニュースです。長崎県内は今日も朝から厳しい暑さとなっていて、気象庁などは県内に6日連続で熱中症警戒アラートを出し、注意を呼びかけています。県内各地は今日も朝から気温が上がっていて、今朝10時までに島原市で 33.1 度、長崎市で 30.3 度、大村市で 30.5 度を記録するなど、各地ですでに真夏日となっています。日中の最高気温は長崎市で32度、佐世保市で31度の予想です。情報によりますと、県内では昨夜から今朝にかけて3人が熱中症の疑いで搬送されたということです。気象庁などは県内に今月3日から6日連続で熱中症警戒アラートを出し、こまめに休憩や水分補給を行う
玉ねぎが目的地周辺で玉ねぎが、近所の軒に下がっている玉ねぎの仲間を救出しました。そして大型商業施設でエコノミックから転がり落ちたトマトちゃんたちを拾い救出。やたらとやはり拾う。トマトはでも腐ってならなってるのだね。このって転がるのは聞かないんですよ。あんなみたいだね。それ高子さんです。毎日うなるような暑さですね。ヒントしようかな。はい。息子サッカー部で土曜日曜も練習があるので日焼けをして顔真っ赤にして帰ってきますって、息子高校2年生、最近は男性抜けの化粧水もあるようですけれど嫌だと言って聞きません。あら。男性用の化粧水とか嫌なんでしょうか。嫌じゃ僕は嫌じゃないですけど、はい、人によるだろうけれどもディレクターからの指令が来ていまして、した方がいい。
見るために。長崎発着で8万9千円、羽田で乗り換えなんですけれども、そう考えると自分で格安のを探すよりは安いな。いや、そうですね。全ては航空券、宿泊代、込み込みですからね。はい、先ご紹介しようかな。今井の小田千恵子さんが先週、県民の秘密を掘り起こすバラエティ番組で、山形県民は三つ葉のこと野菜の三つ葉と発音をしてました。他にも入れ歯がいれば、前歯の前歯。前歯君は前歯君になっちゃうね。一枚のつながった紙から幾重にも層が重なった複雑で繊細な作品を生み出す立体切り絵作家フォーマ。彼女の指先から生まれた奇跡の作品がさらに集結。立体切り絵相馬の世界展、佐賀県立美術館で好評開催中。ジメジメした夏、それは最近や旅が最も活発になる季節。あなたの大切な空間ではそんなこと気にせず快適に過ごしてほしい。オールスタンコーティングなら有害な残菌やカビなどからあなたの空間を守ります。詳しくはサンテルサービスセンター0952-3335-01まで。私の場合はそれが取れてすっきりすることがきっかけでなんとです
よ。20キロもやっちゃうんですよ。およそ20キロは100すごすぎますよね。70キロが50キロですからね。ねえ、長年ずっと腸の中に滞留している便、想像するだけでも嫌だし、ドバーッと出してしまいたいので、打球弾ぜひとも試してみたい。でも1日何回も何粒も飲むのが結構大変というか、飲むの忘れちゃいそうですね。はい、お友さん、ご心配はありません。はい、1日の摂取目安はなんと1粒だけですので、手軽にお腹の中に届けて健康的な毎日をサポートしてくれるんです。1回だったらこれはいいよね。そうなんです。もう1日1回だったら誰でも楽に続けられますよね。ですよ。どういったメカニズムで簡単に痩せることができるのか教えていただいていいですか？はい、ではまずこちらの写真見てもらえますか？ちょっと皆川社長の写真じゃないですか。これ。見ながらそうなんです。方で、お悩みをこういうふうにいただきました。子供を連れてこないとこげないんですか？いや、そうですよね。私たちは知ってますけど。そういうふうに不安に思われている方に向けて、一般向けの番組を、一般方向けの番組を今回、4月20日から放映することになりました。おー、いいじゃないですか。で、番組の音楽を担当されているのが、博士太郎さんになります。なんと、博士太郎さん、バイオリンの博士さんですね。博士太郎さんが公式ラリープラネタリウムに登場します。一般道取締りポイントに注意してください。全国各地のプラネタリウムで上映されて見れます。大人気の作品です。それがなんと、先生の少年科学館星木ラリのプラネタリウムにも登場するということですね。すごい。夏休みは毎日ですね、午後3時、14時から上映しております。そうですね。綺麗な手の子にですね。いいじゃないですか。外は暑いけど中は、涼しくて、博士太郎さんの奏でるバイオリンの音色を楽しみながらのプラネタリウム。そうですね。熱中症一般道取締りポイントに注意してください。科学館、そしてプラネタリウムは大変涼しくありますので、ぜひ素晴らしい音楽と綺麗な映像を見ながら心を癒していただければと思います。いいですね。さあ、その他にはいかがでしょうか。まず番組のプラネタリウムの番組を紹介していきます。で、今回博士太郎さんの番組に合わせて、もう一つおすすめの番組、これはお子様向けの番組になるんですけれども、ヘーゼルナッツ理想の星を探してアニメの、番組になります。私も実際に見させていただいてるんですけれども、綺麗な映像で、そして2匹の椅子がヘーゼルナッツが大好きで、さらにスーパーヘーゼルナッツっていう、伝説のナッツを探して地球上を探すんですけれども、これ地球にはないということなんですね。なら宇宙へと。で、その宇宙のいろんな星を見ながら実際の理想のヘーゼルナッツを探していくためになります。映像が綺麗な音楽で、お友達と思っていただいてじゃあ、そして、もうこれは、お申し込みと
ジを開いていただきます。ごく盛りだくさんなんですけれども、はい、ね、じいちゃん、はい、またね、夏の期間だけ、楽しめる、そんなどうやらその他にもあるんですよ。それがね、はい、私たちの住んでおります長崎県、お隣の熊本県、はい、でここが舞台となっている作品がありますけれども、ね、これが意外とほら外では放映されてるけど、はい、私たち長崎ここでもぜひ見ていただきたい番組です。私たちの住んでおります町、佐世保にも黒島というね世界遺産に認定されているその構成資産があるまでのね、非常に広域の世界に残る遺産があるんですけど、それをなんと、ねスペシャルな、バージョンですよ、楽しんでいただけるということですね。ドーム仕様で作られている番組ですので、本当でしか見られない迫力であったりとか、実際近い形で見ていただけると思います。これがやっぱりね、プラネタリウムならではの楽しみ方の一つだと思います。さあ、今年の星きらり少年科学館星きらりの夏はもうね、外は暑いけれども、とっても暑いけど中はねかなり涼しいんです。でもね、館長たちのこの準備を拝見してますと、そのお仕事内容的にはすごく暑い。そうですね、たくさんの人に来ていただくっていうことで準備しております。そういったことがね伝わってくるかなと思います。あとはね、ご紹介していただきたい、プラネタリウムの、情報などもあったりするんですけど、これね、実は、今日の夕方5時台にね、また今日この時間ご紹介していただききれなかったものはね、また改めてご紹介いただこうと思っております。さあ、一般道取締りポイントに注意してください。新しい取り組み、早速ふるさと教育制度、新しい取り組みがスタートしております。そのお話、そして、プラネタリウムの、夏休みの情報などをお伝えしてまいりました。この先一般道一時停止待ち伏せエリアに注意してください。さあ、それではここで、本当に曲をお届けしたいと思いますけど、博士太郎さんの曲お届けしましょうかね。お願いします。博士さんといえばっていう曲がね、何曲もあるんですけれども、テレビの番組で非常におなじみの情熱大陸の曲を準備させていただきました。お届けします。この先一般道一時停止待ち伏せエリアに注意してください。この先一般道一時停止待ち伏せエリアに注意してください。
ください。この先、一般道、一時停止待ち伏せエリアに注意してください。一般道、取り締まりポイントに注意してください。この先、一般道、一時停止待ち伏せエリアに注意してください。佐世保市政大よりハッピー FM がお届けしております。博士太郎さんの情熱大陸お届けしておりますが、さあ、ここからは後半クイズの答え合わせなどに移っていきたいと思います。はい。次週のお願いします。はい。今週のハッピークイズ。現在、佐世保市少年